私のおすすめの書籍は幸福の原点という書籍でございます。この本を読んだのは学生時代なんですけれども、その時の私というのは非常にナイーブで、今もですけれども不器用な自分でした。よく失敗してですね、怒られたりするとそれがすごく自分の中に刺さって、そしてそのモヤモヤした気持ちの中で、勉強や人間関係というものに向き合うとさらに悪い失敗ができてしまうという悪循環によく陥っていました。そんな時にですね、この書籍幸福の原点を読まさせていただいて、特に心に残ったのが雪だるま型人生観という考え方でありました。この考え方はですね、雪だるまを作る時のように失敗や挫折も自分の人生の一部として糧としながら大きく自分自身を成長させていくことで成功につなげていく、そういった考え方になっていました。それまで失敗というものを汚点とかですね、罪とか、悪いことのように感じていたんですけれども、この部分を読んで、あ、これも自分を成長するための糧なんだというふうに受け取ることができるようになりました。厳しい環境の中で自分自身を成長させ成功へと導いてくれる、そんな一冊だというふうに思っておりますので、ぜひ読んでみていただきたいなというふうに思っております。